続きまして永田千鶴子さんをご紹介いたします。永田さんは歌はもちろんのこと、いつもお衣装にも来られて、特に時にはご自身で作られる時もあるそうなんですが、今回は自由が丘で数年前に購入されたブラウスにご自身でスパンコールをつけてアレンジされたそうです。そして今回の一押しが永田さんお気に入りの石川町の創作ジュエリーのお店でひまわりをイメージしてリフォームしていただいたという胸元のアクセサリーだそうです。今日は装飾のステージの装飾のお花の中にもひまわりが3輪、まるでこの曲を楽しみにして応援してくれるように咲いています。曲のリズムなどについても永田さんご自身のご提案でいろいろと工夫をされて、永田さんの個性がとてもよく出ているアレンジになっています。お衣装、演奏ともにじっくりお楽しみいただければと思います。それでは歌っていただきます。永田千鶴子さんでひまわり。永田さんありがとうございました。